はい、どうも KK です。やばい、川がえぐい。えぐいっすね、これ。台風18号、もうそれたんですけど、その後の川。えぐいです。えぐいよ、これはえぐいな。はい、こちらの方もやばいっす。まあ今、雨も何も降ってないんで、ちょっと涼しいみたいな、はい、えぐいって。はい、では終わります。